局長、ビート、ドンパ、ダイナ、グッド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 、リュウです。さあ本日なんですが、皆さんは局長、ビート、ドンパ、ダイナ、グッドグッドグッドという言葉を、ご存知でしょうか。2017年だっけな、リンクス流行語大賞に輝いた言葉なんですけども、本日も、環境デッキだったことのあるデッキを、再び、輝かせるシリーズ。本日のテーマはクーガダン。クーガダンです。これいつまでリミット2に入ってるんでしょうかね、ドンパさんは。いや、もう別にこれ環境的に許容できる強さだと思うんですよ、これ。なんかあのマローとか解放してる暇あったら、ほんとドンパさんも早めに解放してほしいという、あの本当心からの、あのお願いがあるんですけども、クーガダンですね。クーガダンは動かし方わかんない人あんまりないかもしれないですけども、昔からデュエルリンクスやってる人であれば、ビートで、相手の、相手じゃない、あの、自分のクガダンモンスターサーチしたりとか、まあ、横に展開していくっていうデッキですね。横に展開していく。で、昔は粉砕っていう最強のスキルがあったんですけども、今、粉砕がないんですね。粉砕が、まあ、ないというか、まあ、修正されてるんですよね。なので、ちょっとやっぱ、だいぶパワー落ちるんですよ、クガダンって。なので、じゃあ、どうやって戦っていくかっていうと、クガダンの大団長、ブルーディーさんっていうのがいるんですよ。デスティニーのブルーディーさん。これね、あの、前もね、なんかね、ちょっと前にね、あの、カモンディーっていう、クガダイディーっていうデッキ作ったと思うんですけど、こいつやっぱり強いんですよ。呼吸トスとか処せるんで、このモンスター結構強くて。で、まあ、この辺のね、カードをうまいこと使って、相手の盤面を処理していくっていう、まあ、やっぱ、ちょっとパワーが、あの、若干低いので、環境と比べると。なので、なんかサポートしてあげるね、ブルーディーとか、あと、ドキュー部隊とか、あのデモンチェーンとかこういうね汎用札はないといけないですね。で、あのカモンしたいから、あのコズミックサイクロンは3積みと。で、相手のバックを除去しないと、まあ、あの罠が強いので展開できないからね、あの方向取っちゃった時にね。で、あのちょっとおしゃれポイントとしてはですね、このダブルマジックアームワインドっていうこのエネコン2回分と言われているこの最強のカード、自分のフィールドのモンスター2体をリリースして、相手のフィールドの表側表示モンスター2体を対象にし、そのモンスターをパクるよと。そうすると、そのモンスターを使って例えばシンクロしたりとかね、まあ、エクシーズ入れるかどうかちょっと迷ったんだけど、まあシンクロの方が多いかなと思ってシンクロにしてるんですけど、まあ、こういうカードを使って、まあ相手のね盤面を荒らしながら戦っていくっていう時になりますね。で、局所ビートドンパダイナはどうしてもやっぱりちょっと抜けなかったんで、まあ、局所1枚入れてドンパも入れてってありましたけど、多分ね今の環境ねドンパあんまりいらないですね。ドンパなしで、まあ、ブラボーとか普通になんか増やしてブラボーとかで殴りに行ったりとか、まあ、単純に汎用札増やした方が多分強いと思う多分ね。で、ぶっちゃけこいつ引けるかどうかゲーなんで、そこはご了承ください。まあ2個前から多分この動画を聞きやってて、6部集とかあの古代の機械とかやってるんですけど、あの辺と比べるとね、どうしてもちょっと若干パワーは落ちるかなと思いますが、うん、まあ面白いデッキになってると思います。早速デュエルやっていきましょう。デュエルスタンバイ。さあ本日も後付けの実況となっておりますが、本日救っていく過去の環境デッキはクーガダンとなっております。クーガダンです。2017年の環境デッキとなっておりまして、2017年では、2回に1回ほどランク戦では、まあ、2回に1回、まあ、もしくはもう本当にもうほぼ全てクーガダンだったと言っても過言ではありませんが、さあ相手のデッキはまずはアレイスターをぶち殺して、そしてこれいきなり呼吸トス出てきますか。これ初手呼吸トスは本当犯罪者なんですが、さあどうでしょう。さあサブマリンロイドをサーチしてくる。さあ初手呼吸トスは犯罪だぞ、やめなさい。初手、あれマジですか、初手呼吸トス出さないっていうプリンがあるんですか、謎ですね。さあビートを召喚していきましょう。さあビートの効果を発動。ビートの効果によって、リコン、これドンパだったら出てしまったんですけどね、ドンパちょっとこのデッキ1枚しか入ってないんで、さあまずはリコンを特殊召喚していく。さあリコン特殊召喚し、さあビートの効果で何かモンスターをサーチしてこれますか。これダイナ持ってきてアレイスター除外しちゃったらあれで融合できないじゃないでしょうか。さあリコン、これちょっとなんか相手甘えた、なんで呼吸トスを出さなかったのかちょっとよく意味が分かりませんが、さあダイナを特殊召喚し相手のアレイスターをゲームから除外していきます。さあカードを1枚セットしバトルフェーズに入っていく。さあ何もなければあなた死にますけど、まあ、カイトロイドくらいあるんでしょうね、カイトロイドくらいはあるんでしょうねと言ってるんですけど、これちょっとディスティレードのケアですねこれね、ディスティレードのケアでちょっとコンセントレートとかやられると、ちょっと気持ち悪いんで一応ここは殴んないという選択肢。
まあ、コンセントレート多分入ってないと思うんですが、まあ、万が一入っていた場合の、まあ、入ってることもありますよね結構ね。なのでコンセントレートケアでちょっと殴ると本当呼吸とするコンセントみたいなことされて本当終わるんで、まあ、ただ正直アレイスターが除外されたのは相手は痛いはず言うて。さあサブマリンロイドを召喚していく、いいでしょう。サブマリンロイドの攻撃は受けることにしましょう。さあサブマリンロイドで攻撃されていく。まあ、ここを一発受けてブルーディー持ってきちゃったら強いんじゃないですかって話ありますよね、これね。ブルーディー1000食らって持ってきて、そんで、相手パクれば結構強いんじゃないでしょうか。さあ1800のダイレクトアタックを受けて いきましょう。あえてね、あえて、いや使わないの効果、うっそ、それは害悪じゃない、それは害悪だよ。繊維減らしてくれよ。まあ、でも言うてコズミックサイクロンかなんか引ければワンチャンあるんだけども、普通に引いたわ、普通に引いていく。フッツキルなど使う必要はない、いけ。俺は3体のモンスターをリリースし、クーガ団の大団長デスティニーヒーローブルーディーを特殊召喚していく。そう、これがクーガ団最強のモンスタークーガ団新規。そしてこのブルーディーの効果によって相手のフィールドのモンスターの発動した効果が無効になります。さあこれは強い、これは強い。そしてビートを召喚していく。さあビートのモンスター効果を発動、そしてウィズを特殊召喚していく。これはおそらくもう盾でいいでしょう。もうディスティニードローンにね、あの恐れることはないですよもうこの段階では。さあどうする、ビートウィズ盾でいきましょう。そしてビートのモンスター効果を発動し、ウィズの効果も発動していく。ウィズの効果によってライフポイントを回復し、さらにビートの効果でクーガ団モンスターをサーチできる。さあ召喚魔術を止めることもできます、そしてモンスター効果を無効にすることもできます。さあこれは相当制圧力が高い、ただし打点が低い。これは土球部隊でなんとかしていきましょう。さあバトルフェーズに入っていけ。さあもうぶん殴っていけ、もういい、もうディスティニードローンはもういい。よっしゃ、いけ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 、全員いけ全員いけ。おそらくカイトロイドであるはず。さあカイトロイド1枚目を投げていく、いいだろう。そしてディスティニーヒーロー大団長ブルーディーのダイレクトもカイトロイドで防いでいこう、いいでしょう、いいでしょう、単勝しましょう。これで相当強い場面ですよ召喚獣にとっては。まあ、トラップカードが相手引けてないんで、まあ、だいぶ弱いですね相手ハンドレーン。ブルーディーでモンスターの効果を無効にし、つまりアレイスタで召喚魔術はサーチできない、そして召喚魔術をすべきしたところでウィズの効果で無効にされると。さあこれはなかなか強い場面。さあどうする闇勇気選手、さあ考えております。ディスティニーゼロで何を引いてくればいいんでしょうか。さあアレイスター来るか、アレイスター来るのか、それともカイトロイトを引いてきて遅延するか。さあアレイスターを召喚するか、モンスター効果は無効にある、もちろんモンスター効果は無効にある。そう召喚魔術は発動できない。さあメガロイドシティの効果によっていいでしょう、そのぐらいはほど全く問題ない。まあ土球部隊破壊しちゃってもいいまでありますけどね。まあ一応ここは通しましょうか。さあ召喚魔術打たれな、打たれなければ、まあ、打たれても大丈夫ですね。召喚魔術打たれても大丈夫、基本的に、まあ、あの6部衆の時もそうでしたけど、まあ、召喚獣は召喚魔術を止めればいいんですか、融合を止めてしまえば何の問題もない、いいでしょう。でそしてカードを1枚セットして、さあカイトロイドがなければいきます、ゴー、ある、まだある、害悪だ、つまりコンセントレートは入っていない方いいでしょう。まあね、カイトロイドはねリミットになんでね、あのなかなかね全部入れるの無理ですよね。さあ無限耐久してきますが、さあ召喚獣側さすがに辛いはず。これはすびき召喚魔術は止めれるし、アレイスターを無効に、まあ多分これあのこのマイスの動きが多分このぐらいのことを言ってるんでしょうね、おそらく。これ大丈夫だよ、これなんか召喚魔術止めればいいかなみたいな、召喚魔術止めてで、アレイスターの方が無効になるからこれ大丈夫だからみたいな話をしてるんだと思います多分。さあ召喚魔術を墓地に送ることができた、つまりこれで一応除外されたアレイスターは回収することはできますか。はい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 、ただしそれをしたところで、それをしたところで、まあ
多分なんとかなる。 OK、 それはおそらくアレイスターだと思う。おそらく。さあここでクルーナを引きたいが、局所的ハリケーンは打てない。局所的ハリケーンは打てない。うーん、さあどうする。リュウ選手ドッキー部隊打つか、ドッキー部隊打つのもあるか。じゃあそのままバトルフェイズか。さあそのままバトルフェイズ入ってセットモンスターを殴っていく。まあおそらくこれはアレイスターでしょう。デモンズチェーン、デモンズチェーンはしっかりと土球部隊で対応していきたい。土球部隊で相手のデモンズチェーンを割り、このブル大団長ブルーティーの効果を無効にされるわけいきませんからね。さあビートをリリースし、相手のデモンズチェーンを破壊することによってデモンズチェーンを実質無効化していく。さあこのまんまいきましょう。さあ召喚魔術をサーチしようとしますが、それもできません。これは強い。これが圧倒的クヨダン盤面。大団長ディステリーヒーローブルーディ強すぎ。さあお相手の方、ルアー君ですね、よろしくお願いします。デュエルスタンバイ。結局ですね、このクヨダンビート引けるだけなんですよね、これね。あのビート君が引けないと本当にあのアドバンテージ稼げないんで、このデッキ。しかもなんかモンスターは3枠しかねえし、ちょっとあブルーディめっちゃくる、ブルーディがめっちゃきますね。さあビートを召喚していく。さあビートの効果発動。さあビートの効果によってウィズを特殊召喚し、ビートの効果によってサーチ入れていこう。さあここは何を引いていくのかちょっと難しいですか。さあウィズの効果で回復もしながらビートの効果で、何を持ってくるか。さあここは一回シール、確かにシールかなんかでいいかもしれないですね。回収回収で。さあシールを持ってきて、さらにカードを1枚セット、2枚セットで、これターンを終了していく。さあ最強のエネコン2枚分カードがありますんでね、これで分からしていきたい。さあこれでしっかりと分からしていきたい。さあどうでしょう。おっとドラグリティ空勢召喚、いけー、ダブルマジックアームバインド発動、エネコン2回打ちます。きたー、これは強い、これは強い、なんという強さだ。さあお相手の方、イザヨイアキ選手、よろしくお願いします。デュエルをスタンバイしていく。さあビート引けてる、いいね、ビート引けてるのはいいね。さあビートの効果を発動。結局ね、クヨダンデッキは、まあ、ビートゲーなんでね、ビートを引くことによって1枚のアドバンテージを稼いでいくと。でドキ部隊を使って相手の盤面を除去して、さらにビートの効果でまたアドバンテージを稼いでいくっていう、そういうデッキになっておりますんで、まあ、ここ一回ちょっとなんかコストラインで、まあシールかなんかでいいんじゃないでしょうか。さあシールを手札に加えていく。そして、リコンの効果で、シールを特殊召喚していく。これで一応アドバンテージを稼いでいくことはできるでしょう。さあカードを1枚セット、カードを1枚セット、これでターンを終了していく。ちなみにそこらし落とし穴とかにね、されてしまった場合はあのトリシューラで、解除して、3体融合みたいなことできるんで、一応解除方法をもらいました。さあコズミックサイクロンぶち込んでいく。さあコズミックサイクロンでコズミックサイクロン抜いてくれてありがとう、それはありがとう。コズミックサイクロンでコズミックサイクロン抜いてはいけないっていうの、ナイトショットは強すぎ、やめなさい、それはやめなさい。これまずいな、これは非常にまずいぞ。え、うっそ、何よき、何よき、まさかのクエガタンビラ2020年ですよ、2020年10月ですよ。皆さん何が起きてるんでしょうか。ブラーボ来た、ブラーボ来た、東海オンエアブラーボリオのボンサバズチャンネルみたいなチャンネルありますよね。さあブラーボ、ブラーボはやばい、いや自分も上がった、こっちの怪我も上がった、これ全部上がるんだ、強い。ガーデンの力強すぎるだろ、ふざけんなよ、なんだこれ、強すぎるだろ、ふざけんなよ。待って、これ全部勝利されるのか、2700、2400全勝にされるやんけ、ふざけんなよ、なんだよこれ、キモすぎるだろ、どういう状態だよこれ、マジふざけんなよ、ふざけんなよ、無理だよ、クーガナ1枚じゃ何もできないんだよ、来てくれ大団長、すごいですよね皆さん、これ今2020年ですからね、2020年にこうなってますからね、
やばいこと起きてるんだけど、マジで。いや本当にこれはグッドボタン不可避。